どうもジャンク TV です。よろしくお願いします。お願いします。木田太郎何話のモーツァルト、モーツァルト、そうですね、はい、はい、と木太郎をかけてみましょう。はい、さあ、はい、やりますか。はい、僕は知ってるんですけど結構周りの方は知らない方が多かったみたいですね、うん、そう、大井とっとこ知ってるぜ太郎とかなんですけれどもね。なんかいろいろ混ざってますけども、はい、流れですか。これ本当にみんな意外と知らないんだっていうことなんですけど、ずっとやってましたけどそれ言わないといけない。僕は知ってたんですけど、あ、本当みんな知らないんだっていう。シャンプー、はい、お風呂入ってするじゃないですか、はい、でこうシャンプーするじゃないですか、はい、で流す、はい、その時こう目にまだちょっと水とかかかって、うん、こう探しますよね、シャンプーとリンスと、はい、あれってシャンプーとリンス目つぶっても分かるって知ってました、ね、知ってます。だから僕ら2人ぐらいしか知らなかったっていう。え、知ってるよ、ちょっと突起が出てポツポツがね。知ってました、知ってました、本当に。意外とみんな知らないんですよ。そうなんですよ。シャンプーにはついてる、ついてるんですよ、ポコポコがね、ポコポコがついてるんですよ、うん、でリンスはついてない、ね、調べてみてくださいね、はい、さあそれでは、今回のジャンク TV でございますけれども、はい、今回はですね、うん、ちょっとまあ出演者僕たちにはかなり過酷な企画をやってまいりました。それではご覧ください、どうぞ。以前ですねこのジャンク TV でも、うん、はい、やったの覚えてます？え、何をですか？町村企画。あ、町村、はいはいはい、はい、あの大きいアザラシみたいなまあまあ、まあ、おじさんとおじさんとね、綾部散歩っていう、綾部散歩、まあ、ブルージーなね、はいはい、感じの散歩をやりましたけれども、うん、まあ、今回ですねやはりこのジャンク TV も、はい、やはりこの街ブラ的なものに一石を投じたいということでございまして、うん、またまた今回も街ブラショーではないかと、はい、いうことでございますけれどもね、まあ、でもそれだとあれじゃないですか、そこなんかやっぱ、ひとひねり変えたい、はい、当たり前じゃないですか、分かってますよ、はい、それぐらい、はい、ということで今回もタイトルからいきますね、はい、ツッコミ散歩です。カッコ仮、そのタイトルにツッコみたくなりますけどね、いろんなこう待ちぶらしてですね、はい、ツッコむものというのが山ほどあると思うんですよ。あ、不安ですけど不安が声の大きさに表れてますね、3日ぐらい前でしたかね、ディレクターとちょっと相談しましたけど、はい、大丈夫やろかっていうようなね話もしてましたけどね、うん、まあ、やってみて、まあ、今日迎えてしまいましたんでね、ダメな時はどっかのお店入って、はい、あのグルメにしましょうもう街ブラですからね、うん、はいはいはい、あ、え、もう早速見つけちゃいました、僕。ちょ、いいですか？はいはいはい、カメラさん、はい、あそこ、はい、撮ってください。これボーノでもお世話になってますけれども、はい、隠れ家キッチンお花さん、はい、隠れてないし、おおおお、こういうことでしょ、こういうこと。まあそうですね、あの皆さん、あの面白みとかそういうのはもう全く考えずにこれはどっち行きますか、これ、これはね先行きたいな、先出したいな、先行きたいよね。いいですか、はい、よし、じゃあモグラ叩きか。ちょ今のは、もう一回ちょっとちょっと滑舌が悪い、もう一回ちょっと言ってもらってもう一回とかねえやろねえあ、はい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 、はい、ウォシュレットかえ、こういうことでしょ、だって次行きますかね本当はちょっと危険ですわ、これは。いやー、こういうあれやね、こんな時間に、はい、こんな街中いるのもなかなか。おはようございます。おはようございます。ありがとうございます。そうなんですよ、そうなんですよ、ヘチマヤさん、ヘチマヤさん、松茸があります。松茸、ええお高いんでしょ。どうなんですか、今年の松茸、松茸は国産を何回かね売りましたけど、ええ、それは中国産。あ、そうなんですか。あら、あ、でも立派なね、
ちょっとじゃあ僕いいですか、ここで一発出してもらって。テレビで見て。ああ、ありがとうございます。下ネタか。違う。ごめんなさい、すぐこれ直しますね。あ、やっぱここは宝庫ですね。これなんかあるでしょう。ありますね。ちょっと、ね、いいですか。これ、はい、これはもう突っ込むしかないですよね。お、いいですか。はい。ゆじさんあげちゃったし。あれ。打席は多いですけど打率が。いいか。いいですか。お。どういうこと？ワニとライオン。ワニとライオンですね。言われ？ここの。明確じゃないな。ちょっと的確に。街中だもんないな。はい。これゲームやったらここスピードがめちゃくちゃ出そうやわ、ここビューって。浜田さんのふるさとが広がってますね。そうですね。あの、あっち方面はあんまりほら撮影しちゃいけない感じなんで怒られろ。じゃないわ。この辺こうやって、ここ、これなんですか、ここ。あの向こうの通路、俺言えばこの先の、はい、で生まれたサンバ、サンバさんで。結構四郎さんの出生の秘密がもう多分ないもん。そう、その井戸から生まれてきたわけじゃないですね。貞子か。おお、ちょっとあそこ行きません、うん、まだ何も思いつかない。あの A、 え、あの A ちょっといじりたくないですか。はい。どんな音の部屋。あ、一緒に行った。やられた。これフェンシングか。こんにちは、僕膝小僧です。さあ許可をじゃあお願いしたいと思います。あのですね、今ケーブルテレビの、あら、まだ可愛いワンちゃんが。すいません、ありがとうございます。余裕ですね。いいですか、はい、港のサイズやろこれ。いい、はいはい、いきます。こっち左側のこれいくよ。はい、元気です。すごいの見つけましたね、これ。これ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 食べたやろ、鳥。こんにちは。前やったな。はい、です。前の取材から何年ぶりぐらいか。多分10年以上経ってると思うよ。ですよね。ですよね。あれでね、だいぶカナリアを植えたわ。あら、本当ですか。もう何年ですか、ここで。僕はもう35年ぐらい。35年。僕、裏に住んでたんで。いや、自宅でいいですよ。あ、そうですか。ありがとうございました。どうも、すみません。また頑張ってください。はい、どうもありがとうございました。裏住んでたんですよ。いや、自宅は別よ。え、滑舌悪い俺。しんちゃん、大場長。しんちゃん、またここら辺探索するね。そうよ。暇人だね、バカ。バカはない、バカは仕事やが。ぶらつくのも元気やな。あ、元気やが。お前なしとや、なしと暇じゃね。ダメでしょ、こんな。またね。いやすげえ。宮崎で一番炭を出荷されてるお店ですね。そうですね。もううちしかないんですよ。ああ、結構焼き鳥屋とかね、宮崎の。そうですね、焼き鳥屋さんが多いですから。僕はあの島田さんのあの内輪がかっこよくてね。あ、持ってかれます。あります？ありますよ。マジですか？どこで？
僕が行ったのはネット屋さんですね。はい、です、です。めちゃめちゃかっこいい。ないないですね。本当本当ですか。やっと、はい、これとかよくよく見るやつ。あ、それもうちで作るんです。見たことある。いっぺん食うてみやらんですかっつってね。え、ちょっといいですか、いいですか、ちょっとここ。いや、お母さん、これ危ないし、これ砂糖挟まってるし戻すし。よかったらどうぞ。わ、出た。風なので、すごくあの青いだら。そうですよね、はい、めちゃめちゃかっこいいやろ。わ、いや、そうですか。かっこいい。かっこいいですか。ほら、え、いいんですか。どうぞどうぞ、あの暑い時に青いだら。やった、嬉しい。これはいい。すごく強いですよね。風がやっとめっちゃ強い。やっとテンション上がってきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すげえ。まさか。まあ、そんなそんな。はい。お願いしますか。はい。ピンポーン。これこっからこう埋まっちゃったのかな。よし。一応許可取った。あ、こんにちは。すいません、これちょっと撮影してもらってもって、あ、撮影させていただいて大丈夫ですか。この看板ちょっと、はい、面白かったんで。いいですか。新聞に載りましたよ。あ、新聞に載ったんですかこれ。宮城、まあ、もしかしてこれこの真ん中の部分あったけど、はい、昔ありましたよね。あったんです。ここありましたもんね。折れたからこうちっちゃくなったってことですか。そう、そうです。それだけが残ったんですよ。で、取り外してもあれだから、もう下でやって、はい、あ、それですか。いや、だって昔あったも結構高いのありましたよね。山本さん、はい、高段に。そうです、僕ここに住んでました、はい、そうです。いや、元だから。元は通る。すみません、ありがとうございます。うわ、嬉しい、ありがとうございました。なんすか、なんすか。このチャーハンで育ったわ、ずっと出前チャーハンでやってきてる。俺チャーハンできてる。チャーハンについてるスープがうまい。唐揚げがまた面白い。へえ。一二五人、いいですか。はい、どうぞ。いいですか。はい。安い。報道さん中央出て何年ですか。35年。もういつもお父さんが出前で持ってきてくれて。スープはなんか水筒かなんか入れて持ってきましたよね。はい、ですよね。作ってもらったことあってですよ。ああ、もうもうずっとですよ。週1は頼んでたんじゃないかな。その時からも値段は一緒ですよね。一緒ですよね。はい、安い。このご時世に値段変わらんちゅうのはなかなかのもんよ。お父さんおいくつですか。71です。お元気ですね。いやいや、じゃあうちに出前に来てた頃っていうのはお父さんはもしかしたら俺ぐらいかもしれない。ぐらいの時に40歳ぐらいからじゃない、はい、お客さんはこの辺の人が多いんですか。出前ですね。あ、出前が、やっぱ、ね、出前がほとんどで県庁市役所の、県庁市役所、はい、あ、出前の電話じゃないですかこれ。ありがとうございます。中央亭です。あ、すいません、ありがとうございます。お母さんとお父さん結婚して何年ぐらいなんですか。47年過ぎました。47年、70歳ですよ私。え、嘘でしょ。いや若い若い。唐揚げなんか、あ、まあ、すげえ新しい油。あの普通のところとやっぱりちょっと衣が違いますもんね。はい、衣が違う。あのつるっとした衣、つるっとしてる、うん、不思議な、他ではあんまり見ない感じの唐揚げで、中はもうほんとジューシーな。意外とこれ低温でいくんですね。低温の状態で、はい、最初低温で、最初低温で。あ、すいません、ありがとうございます。田辺とかも大変やからね。おお、もう全員分、はい、全員分いきます。唐揚げが来ましたよ。そうこうしてたら、あ、本当だ、つるっとしてる。そうやろ、唐揚げが。何年ぶりですか。いや、もう20年近いかもしれんね。いただきます。はい、どうぞ。あ、いい音する。うん、変わらず。変わらない。うまい。おう、違う、食感がね。
うまい。うまい、うまい、うまい。うわ、あ、来た、チャーハン。まだこのちょっとイタリアンっぽいお皿が。かわいい。いただきます。うわ、もう。変わらずですか。まんまそう。まんまですか。まんまそう。スープでレンゲを濡らして、で、チャーハンで。チャーハンを食べる。変わらずの美味しさで。美味しいです。あ、これで驚くべきは350円っていうね。すいません、ごちそうさまでした。いや、長谷君どうや、美味しかったですね。へーへーへー、もう穴場も穴場やろ。穴場、超穴場ね。まあ今日ね、はい、まあ、前半何やってたか、うん、さあ、まあ分からんけども、うんうん、まあでも本当にちょっとこうブラッとできてよかったんじゃないですか今日は。あ、ね、あ、こんにちは。こんにちは。ここ何屋さんですか。ここはお肉屋さん。お肉屋さん、こんにちは。またお母さん可愛らしい長くて、ね、レオンとやね。じゃあ、はいはいはい、レディーやな。はい、シャア専用か。もう最後もう言わんでよかったのになさようなら。ありがとうございました。はい、はい、ということで今回はですね、うん、街ブラ企画をそうです、ね、やってきましたけれども ね、はい、まあ、ただの街ブラだとやっぱりちょっとね、あんな突っ込むもんないもんですかね。これもあのね、ディレクターとそういうのやっていったら面白いんじゃないかなみたいな話でね、やったんですけどもね、まさかこんなに過酷なロケになるとはということでね、いつの間にか自然な街ブラに、シローさんの思い出にも浸れて、いや本当ですね、僕も本当育った場所なので、で同級生なんかにもね、あったりしましたけれども、あの中央亭よかったでしょ。よかったですね。もう本当に僕いつも出前を取ってたんですあそこ でお店に行ったのは初めてで、僕奥さん見たのも初めてですもん。おお、なんか記念写真撮ってましたもんね。まあ、この企画、まあそうですね、またいつか忘れた頃にやりましょう。そうですね、ね、その頃にはしょっちゅうは、しょっちゅうは仮が外れてるかもしれない。はい、はい、ということで今回はこんなコーナーでした。ジャンク TV。